これもちょっと面白いので読んでみますね。真夜中、屋上プールの水面から無数の腕が、っていう都市伝説。ちょっと読んでみます。中野ブロードウェイの屋上にはプールがあり、夏季は夏の間は住民の憩いの場となるが、秋季、秋以降は立ち入り禁止となる。ある冬の夜、そこに忍び込んだ若者が、水面から伸びてくる無数の白い腕を目撃したという。ここで溺れ死んだ人々の霊では、という噂。で、これも真相を解明しました。真相も読んじゃいますね。2000坪もの面積がある屋上には、プールやゴルフ練習場、緑豊かなバーベキュースペースまである。日本庭園には小川が流れ、大きな池へと注ぎ込む。そこには鯉など大型の観賞魚も多く泳いで。ここに冬季、冬の間、白いサギが飛来する。池に降り立ち、魚を、魚をね、捕食するのだ。住民の中には池の魚をめでている人たちも多いため、冬の間、大型魚を、大きな魚をね、深くて安全なプールに避難させることになった。鯉は人に慣れているから、足音に反応して餌を求め水面から跳ね上がる。その様子が人の腕のように見えると。これも屋上の話ですね。季節外れにね、プールの屋上に、屋上のプールに行ってみるとという話なんですけど、プールの写真を持ってきたので見てみますか。プール、夜はこんな感じですね。夏の間はね、解放されるわけなんですけど、季節外れは、使ってません。その時期に水面に近づくと、そこからですね、赤ん坊の手がニュンニュンってこう出てくるっていうね。しかもたくさん出てくるっていうね。噂です。で、かわいそうだなと思ってね、その手をですね、握ると、握った瞬間、その手がですね、グワッってこう、ものすごく太い鬼の腕に変化して、引きずり込まれていくっていうね。そういう都市伝説がありました。ただね、これも真実は解明されてまして、今、僕が読みました通りで、ひょいよこう出てくるのはね、手ではなくて、鯉。鯉がね、水面からひょいよこう頭をもたげてるんですね。懐いてて餌ちょうだいって言ってるんですよ。ただね、これがね、ちょっと怖い話になっちゃったので、もう一つ理由があります。そのプールにですね、一時期入れ歯みたいなね、顎の骨がですね、たくさん浮かんでたことがある。それがね、赤ん坊の顎ぐらいの、ね、小さな顎の骨で、ところがね、よく見ると、その歯がね、全部こう、尖ってた、牙みたいに、前歯も奥歯もね、全部牙みたいにこう、剣歯みたいに尖ってた、ということでね。これは実際にあった話らしくて、僕も中野ブロードウェイのね、近くのマックで女子高生が噂してるのを聞いて、ビビった話なんですけど、これもですね、真実がわかるとですね、何のこともありませんでしたね。その骨を調べたら、ピラニアの骨だったんだそうです。観賞用に飼ってたピラニアをですね、ピラニアっていう魚、肉食の魚いますよね。ピラニアを、観賞用でね、よく飼ってる人いるんですけど、肉を食べる魚なんですけど。それをね、飼いきれなくなって屋上のプールに逃がしちゃった人がね、これ良くないですよね、そういうことするのね。で、ただね、それが死んじゃって、在来の鯉にですね、その死体が食べられて、骨になって、その顎の骨がですね、浮かんだということらしいんですね。ピラニアの顎の骨なんで、これ全部歯が尖ってたということらしいですね。ということでね、いろんな都市伝説あるんですけども、単に怖い話、不思議な話、変な話、片付けるんじゃなくて、こうやって深掘りしていくとね、解明できて、
さらにね、面白くなったり、さらに恐ろしくなったりすることもあるわけですよね。ほっとすることもありますけど、知れば知るほど、こう、面白いなっていう、ことになったりもします。すごくやっぱり面白い場所ですね、中野ブロードウェイっていう、この場所自体。リクエストがあれば、また、この企画続けていきたいと。まあ、夏なんで、この季節なんで、この企画続けていきたいと思います。あ、そうそう、M1500 さん、鷺の宮の由来、よくご存知ですね。中野の北の方に鷺の宮ってあるんですけど、そこはやっぱりね、鷺が、よく飛んでくるからね、昔から。で、今でもね、ちょっと中野ブロードウェイの、屋上上がるのはちょっとね、一般の人は、不可能、難しいんですけど、中野にある池、例えば荒井のですね、北野神社の隣、北野神社と神社があるんですけど、その隣にある、氷炭池なんかにはね、夜行くと結構詐欺が、こんな大きな詐欺が飛んできたり、今でもしますよ。ほんとね、大きな道路が走ってるね、周りにはビルも立ってるようなところに、そんな、ね、綺麗な詐欺が生も降りてくるっていう、こう自然とこう、なんていうかな、都市のこう調和が中野ってすごくね、面白いですね。